刊中国へようこそ。11月11日のニュースをお伝えします。最近、河南省鄭州市で行われた若者たちの夜間サイクリング活動が大きな注目を集めました。数万人の大学生が鄭州市から出発し、シェアサイクルでおよそ50キロ離れた開放に向かいます。真夜中には自転車の列が数十キロにも及び、この大規模なイベントは全国各地の大学生や他のグループにも波及しました。また模倣する動きも広がりました。その影響力の大きさから、中国当局も注目し、類似の活動を禁止する緊急命令を発表しました。オンラインで監視されていることを心配していますか？ウェブ閲覧中に個人情報が盗まれる可能性があり、詐欺師がそれを使って銀行口座からお金を引き出したり、あなたになりすましたりすることがあります。そこでおすすめしたいのが、VPN サービスのプライベートインターネットアクセスです。空港やカフェなどの公共 Wi-Fi に接続する際、私たちの IP アドレスを保護するのみならず、通信データを暗号化し、安全な方法で送信します。PIA は安全なサーバーを経由してルーティングされるため、プロバイダーによって監視されるリスクを減らすことができます。さらに、日本で制限されているオンラインコンテンツにアクセスできます。ワンクリックで Netflix の好きな映画を視聴でき、お気に入りのモバイルゲームをプレイすることができます。アカウントを登録するだけで、最大8つの異なるデバイ VPN サービスを利用できます。この動画を見ている方限定で、PIA が 83% 割引&4ヶ月無料。月額300円で安全なインターネット環境を手に入れましょう。夜間サイクリングで開放に行くというムーブメントは、今年6月に鄭州市の4人の女子大学生が開放のガンタンパを食べるために鄭州市から5時間かけて50キロ以上離れた開放市まで自転車で旅をしたことに端を発します。彼女たちはその体験を SNS で共有し、多くの関心を呼び、模倣者が増えました。参加者は次第に増加し、規模も拡大しました。これを受けて、開放市は一部の観光地を夜間に大学生に無料開放することを決定しました。さらに、参加者のために休憩用のベッド、無料の食事、観光地までのバスを提供しました。また、体調を崩した学生には、無料で鍼灸や理療を施すサービスも行われました。この活動が SNS で大きな注目を集める中、北京や西安など各地の大学生が鄭州に飛んで参加しました。また、退役軍人も活動に加わるようになりました。ネット上で拡散されているある動画には、数名の若者たちが自転車に乗りながら、河南で8年間武装警察をやっていた、夜間サイクリングで解放へと叫ぶ男性や、空軍で8年夜間サイクリングで解放、退役軍人はいつまでも誇りを持っているという男性、また退役軍人として怪我をしても仲間から離れない、夜間サイクリングで解放に行こうと語る女性の姿が映し出されています。他にも陸軍やロケット軍の退役軍人が参加していました。この活動は河南省にとどまらず、他の地域でも大学生が自分の故郷でサイクリングイベントを企画するようになりました。例えば、江蘇省南京市では数万人の大学生が安徽省漕湖までのサイクリングを計画しました。四川省成都市の大学生は夜間に都江堰までのサイクリングを計画しました。湖北省武漢市の大学生は塔湖梁波紋へのサイクリングを行いました。以前には陝西省西安市の大学生も漢陽へのサイクリング計画を発表していました。
さらに、天津市法定区から109キロ離れた北京の天安門広場までのサイクリングを試みる大学生たちの動画もあります。しかし、中国当局はこの活動が制御不能になる可能性を感じたのか、公式の報道が一夜にして大きく変わり、交通混乱を招くとして活動の中止を求めました。11月9日には、鄭州と解放の両都市の交通警察が相次いで交通規制を発表しました。河南省内の多くの大学が学生に対して期限内に帰校するよう通知し、キャンパスの閉鎖措置を進めています。ある大学では、河南省教育庁と学校側が夜間サイクリングに関する緊急会議を開きました。解放に向かう学生数はすでに20万人を超えた。一般の参加者も多い。さらには海外の敵対勢力が加わっている可能性もあると指摘しました。また、学校のグループチャットでは、この事件が政治運動に発展しているため、参加すると将来に影響が出ると学生に警告するメッセージが流されました。別の動画には、鄭州市の主要交差点で警察が配置されました。多くの警察が人垣を作ってサイクリング参加者を排除する様子が映し出されています。興味深いことに、この夜間サイクリング活動の参加者は政治的な主張を一切していませんでした。共産党に対する抗議活動も見られませんでした。多くの学生は国旗を手に持ち、国歌を歌う姿が見られました。しかし、それでも当局による緊急規制の対象となりました。著名な時事評論家の蔡新根氏は X で、共産党は若者が自発的に組織化することを最も恐れている。これはかつての白紙運動に似ている。若者たちは存在を示す独自の方法を見出している。しかし彼らは一体何を伝えたいのだろうか。それは卒業即失業という現実への無言の抗議なのか。それともこの貧乏旅行を通じて共産党が彼らの厳しい状況にもっと関心を持つことを望んでいるのか、とコメントしています。また、一部のネットユーザーは、このような大規模な学生集団行動が、1989年の天安門事件を連想させると指摘しています。夜間サイクリングに参加した大学生の中には、自由を求めるというスローガンを掲げる学生も出現しています。現在の中国経済は低迷しています。若年層の人口比率も減少しています。将来に希望を見出せない若者たちの間で失望が積み重なっています。当局は若者たちの自発的な集団活動に対して極度の警戒を示しています。彼らが政治的な要素を持っているかどうか、あるいはその動機がどれほど些細であろうと、若者たちが集まって何か一つのことを行うだけで、共産党当局は大きな不安を感じるのです。皆様へのお知らせです。今、漢中国の動画を漢人ワールドというサイトにも掲載しております。リンクは下の概要欄に貼ってあります。よろしければどうぞご覧ください。人生が変わる舞台。これこそあなたが待ち望んでいたシェンユン。チケット購入はshenyun.com/jp